第一関門突破ってところか。それよりよ、パラドックスとは知り合いじゃねえのか。まあな。さっきはそういう風に見えなかったね。撃たれた時に俺のことも忘れちまったんじゃねえのか。お宝の在処も忘れちまってねえだろうな。そいつは俺にもわかんねえ。なんだそりゃ。ルパン、何か聞こえねえか。ん？あの下品な靴音は。ルパン、神妙にしろ。ほっちゃん、そんな走ったら落とし穴に落ちる。もう年甲斐もなく張り切るから。しばらく静かになりそうだな。これでどうだ？お茶の間大祭だぜ。
俺様の辞書にギブアップの文字はないぜ。お茶の子大祭だぜ。これでどうだ？お茶の子大祭だぜ。
通りゃ。この次元様をなめるなよ。やるな。名前を聞いておこうか。俺の名はルパン三世。あんたが有名な泥棒か。世間では泥棒の上に台がついて大泥棒なんて呼ばれるぜ。それが過大評価じゃないというんだな。おいルパン、パラドックスは確かに死んだんだよな。ああ間違いね。奴はパラドックスじゃね。だとすると、なんでパラドックスの幽霊のふりなんかしてやるんだ。さあな、奴の狙いもついでに暴いてやろうぜ。